全部白くするんだよ。そこはもうしたから。イエーイ、白バッケー、白バッケー。そういうのが女の子、男の子とか書いてよ。白バッケー。だって白。はいはい。全部白にするの。ダメ。なんで？だってダメ？そこは書かないからさ。いいでしょ。2と2でザリガリ始まるよったら始まるよ。始まるよ